こんにちは、カオルです。今日はとってもいい天気です。そして上田の旅なんですけれども、パートいくつだったっけな、テロップに入れてもらいます。そして今日は大御駅に行きます。ちょっと大御駅から離れてるんですけれども、織姫ロボットっていうロボットを使ってオムライス屋さんをやっているお店があるって聞いたので、そこに行ってみたいと思います。そして今日は上田の電車が、水戸の電車で虎さんが乗ってるそうなのでとっても楽しみです。じゃあ行ってきます。何色かな？今日はピンクです。ピンク、ピンクな感じです。虎さん乗ってるかね。どうかな。エトではないけど乗りますか。トラさんって乗ってる？なんか聞いたんだけど、普通のトラさんじゃない、普通の常連でした。もう一回挑戦しますか。だってトラさんに乗ってる店舗の時間に3度もね。そうなんです。どうしたの？じゃあ。とりあえず乗ったから、これで大熊で、しょうがない。でちょっとね、ちょっと大越駅から離れちゃうけれども、そのなんかね、何でしたっけ、ロボット、なんかそこにね、ちょっとこう行けたらと思うので、ね、どうにか行きましょう。残念ね。ちょっともう一回調べて、江戸の電車をどうにか乗りましょう。ね、はい。上田の中が虎さんがいなかったのでちょっと残念だったんですけど、なんか大御駅に着いたらクリスマスのイルミネーションがとっても綺麗だっていうので今触ってみてます。これ雪だるま？それが雪だるまの手です。これが手、そしてで電球が今触ってるのが緑色の電球、そのままずっと行くと手があって、それもずっと手で、その上をちょっと触ると鼻が、鼻にもう少し上に、あ、鼻、これが鼻？これが目だ。そうです。かわいい。だるま。プレゼントも横にあります。ここのところに。すごい。で、かおちゃんの真後ろのところに。サンタさんとさっきのなんだっけ、クリ、シカ、なんだっけ、
トナカイ。トナカイ。トナカイいて、で、ゴーゴって書いてある、なんか可愛い子、絵があって、多分、ちょっと歩きますか。よいしょ。歩きながら、これでちょっとここ、またぎます。またぎます。はい、またぎます。はい、またまたぎます。で、線路の横のところに、セアリがいる。ちょっとここまたぎます。はい。はい、もう一回またぎます。イルミネーションの2があります。2? うん。で、ここが改札口で、ここは無人じゃないので、これから手帳を払います。空が、あ、そうだ、ごめんなさい。お金払います。何色の電車？ブルーかな？なんと、エメラルドの色かな？エメラルドグリーン。うん、そんな感じの色です。ねえ、トラさんに会えなかったからね。うん、また一息、トラさんに会いに。乗り込みましょう、乗り込みましょう。ね、わぁ。親切な駅員さんだったね。あ、来た来た、2両。2両かな？2両、2両。普通です。普通だけれどもね。クリスマスだ。クリスマスバージョンで、クリスマスバージョン。あ、音だ、音、音、音。こういった映像です。なんか、立ちますか？ここの上。ここの上に。糸が、うん、虎が、虎が、それもそうです、それもそうです。よし、座りますか。よいしょ。なんかね、上が足跡がいっぱい乗ってて、足跡がいっぱいあって、虎さんがいっぱい、いっぱいいます。あ、すごく面白い。長靴がいっぱいあって、長靴がありながらも、トラさんがいろんな形で持っています。で、尻尾になってる。なんか足跡、尻尾みたいな。あー、すごい。かわいい。うん、すごくガラスのところもすごく綺麗に。だるまさんのあったりとか、乗れてよかった、乗れてよかったです。当店は黄金オムライスが看板商品です。テーブルの QR コードを読み込み、メニューをご覧ください。その他のメニューもご覧いただけます。ごゆっくりお過ごしください。私はここにいるので遊びに来てください。はい、今日はありがとうございます。こんにちは。見てる画像がこれなんですけど、ちょっと自己紹介をさせていただきます。はい、目の操作で萩原弥生です。自宅から目の動きと左手のスイッチでロボットを操作しています。よろしくお願いします。お願いします。こんな感じでこの画面を見ながら操作して転移してます。も入り口と客席と厨房って言ってズームを全部マスターがつないでくれてるので、このズームの画面を見ながら店舗の様子を見ながら接客しています。ちょっと弥生ちゃん目線にちょっと切り替えますね。はい、
が弥生ちゃんが上の画面がお話しする画面で、その下にテレビにズームをちょっと映しづらいけどこうやって見ながらエプロンもしてます。あでエプロンしてる水玉の赤のエプロンしてます。で頭にサンタさん、サンタさんの、うんうん、クリスマスバージョンで操作して、でさっき紹介した左手のスイッチもちょっとこのまま見てもらいたいんですけど、この下に空気のスイッチで、エアースイッチで空気の本当に力が弱いので、これが左手のスイッチですね。これを目と左手のスイッチで操作して接客してます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。これじゃ弥生ちゃんが映ってます。何か一言お願いします。こんにちは。じゃあこんにちは言ってみます。はい、こんにちは。なんか、かおちゃん紹介があれば一言。沢田香織と言います。ちょっと名前打ちますね。はい、香織さん、すごい。私手振りますね。はい、手振ってる、あの手を振ってくれた。はい、ありがとうございます。なんかあの紹介を、自分の紹介を、弥生ちゃん、私は、視力障害者なんですけれども、歌とかダンスをやっています。で ライブ活動をしてたんだけれど、今あのコロナの関係で、YouTube で頑張ってます。よろしくお願いします。今打ってます。よろしくお願いします。涙が出て、喋ってる、ちゃんと意思の疎通が嬉しい。じゃあ美味しいオムライスを食べていきます。はい、ありがとうございました。すいません、ありがとうございます。また来ます。また来ます。はい、じゃあハッピースマイルのサラダです。え、なんか今日はおすすめのメニューが3点あったね。うん、3点ありました。デミグラスソースの、洋食屋さんの、洋食屋さんのデミグラスソースと、とろけるチーズのデミグラス、究極のダブルソースです。いや、私は、チーズの、ね、はい、デミグラスソースにしました。はい、じゃあサラダからいきます。ドレッシングが美味しい。うん、わあ、すっごいなんかいい匂い。匂いがすごい。チーズ。うん、これチーズ。デミグラス。おお、美味しそう。食べます。失礼します。失礼します。はい、デミグラスです。美味しい。美味しい。これいいですか？はい、失礼します。伸びてる、チーズが伸びてる。すごく伸びてる。うん、わ、美味しそう。美味しい。じゃあコメントお願いします。もう一度。はい、うん。美味しい。どうもありがとうございました。今日はとってもオムライス美味しかったです。ありがとうございます。なんか本当弥生ちゃんに会って、また本当にね、私とは違う障害なので、なんて言っていいか分かんないんですけども、本当大変だろうなって思いますよね。
でもあそこまでねこう社会に溶け溶け込めるっていうことが本当すごいなと思いました、ね、でマスターのこの夢を叶えるプロジェクトっていうのをちょっと説明していただきたいんですけど。はい、ありがとうございます。僕がですねもともと2010年からこのお店を営業させていただいてたんですけど、4年間、道路の拡張工事の関係で4年前にお店を閉めざるを得ない状況だったんですね。その時に、まあ、全然関係ない、ドコモショップの店員さんを務めさせていただいてて、その時に、ちょうど去年の12月に萩原弥生ちゃんこの女の子ですね、に出会いまして、彼女の夢を聞いた時に、応援をしてあげたいなって。どんな夢っていうと、彼女は料理人になってオムライスを作って食べた人を笑顔にしたいっていう夢を持ってらっしゃって、それを聞いた時にまさしく僕そのものじゃんと思って、僕も本当にドコモに勤めながらもう一回お店をやりたいなってずっと思ってたんですけど、なかなかコロナの関係で、再開することができず諦めてしまってた。だけど弥生ちゃんがベッドの上から夢を諦めずに一生懸命頑張ってる姿を見た時に、五体満足の我々が逃げちゃダメだなって、弥生ちゃんにすごく僕あの背中を押されて、僕がもう一回お店を開けることで、弥生ちゃんの夢の応援をしたいなで、今回僕の方で飲食事業プラス障害者の雇用支援事業で、さらには、通信の、事業も合わせてやってるんですけど、通信の事業の会社さんの方が、まあ、ご支援をいただいて、スマホの窓口っていう形で今お店の方を経営させていただいてます。料金の見直しのお手伝いをさせていただいて、料金が下がった中から3000円5000円下がった中から、100円だけかけ放題のオプションのような形で毎月100円支援金を弥生ちゃんのためにご寄付をいただくような、取り組みをさせていただいてます。で、僕の方から皆様にいつもお伝えしているのは、この私の夢を叶えるプロジェクトの私っていうのは別に弥生ちゃんにとっての私ではないですよっていうことを皆様にお伝えしてます、うん、というのも今こういう世の中って何かやりたいこととか夢とか、言った時にそんなの無理だよ、できないよ、失敗するからやめときなっていうような本当にドリームキラーが多い世の中なんですけども、そうじゃなくて夢って語っていいんだよ、口に出して語ることで応援者できるし協力者できるし一歩踏み出せば必ず実現するんだよ、そういう思いがあってこの皆様にとっての私です。でハッピースマイルに関しては、弥生ちゃんに背中を押していただいた形で僕ももう一回夢を叶えることができました。でハッピースマイルは、第2章という形で皆様に夢を語る場所、夢を叶えていただく場所、そういうきっかけ、まあ、弥生ちゃんもいるので、そういうきっかけの場所としてハッピースマイル第2章というのを今営業させていただいております、はい、すごいですよね。私なんかやっぱり目が見えなくても喋れるじゃないですか。で、ね、耳も聞こえるし、まあ、一人で歩くことはできないですけど、こう、ね、ガイドさんいれば歩けるし、うん、でも本当に弥生ちゃん、ね、寝たきりで自分の気持ちも伝えられなくてなんて言ったら本当になんかね、え自分ももっともっと頑張らなくちゃって思うし、私も夢があるので頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。でそ あのロボットなんですけど、はい、どんな仕組みになってるんですか。遠隔で操作ができるロボット、分身ロボットって言われるオリ研究所というところが開発しているものなんですけども、オリ姫という名前のロボットをですね、最近テレビとかでもちょこちょこ取り上げられるようなロボットなんですけども、弥生ちゃんは真ん中の磯部っていう自宅にいながら、ハッピースマイル前橋のお店にインターネットを使ってアクセスをして、操作をして、はい、で通常弥生ちゃんはやっぱり家庭と病院と、週に何回か学校行ってるので弥生ちゃんのコミュニティってその3つぐらいなんですけど、今、今年の6月ぐらいから接客のお手伝いしていただくようになって、社会とつながることが今できているので、すごく今お仕事をやりがい
やりがいというよりも本当に彼女の中では生きがいにすごいつながってて、うん、ほとんど毎日毎日出勤したいって本人の意思でやっていただいてる形なので、なんかその自己表現が、意思疎通ができる、自己表現ができるための、まあ、ロボットのもので、それを活用して、お店の方で、はい、すごいですよね。ありがとうございます、ね、たくさんの方にねやっぱり知ってもらえるといいなって思いますよね、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ皆さん本当にね、たくさんいろんな方に見ていただいてね、やっぱりなんていうのかな、頑張れない人っていうか、なんかね、やっぱり分かってても諦めちゃう人ってたくさんいると思うんですけど、やっぱり本当いろんなことを諦めないで、ね、弥生ちゃんを見習って、ね、皆さん一緒に頑張っていきましょう。自分の夢をね叶えていきましょう。なんかもうなんかうるうるしちゃってあれなんですけど、ありがとうございました。ありがとうございました。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。いかがでしたか？美味しかったです。私はとても嬉しかったです。私と写真を撮りませんか？じゃあそばで、はい、もう少し近づきますか？お願いします。かおちゃんとしむちゃんがもう少し後ろで近づいていただけて、はい、ポーズって言ってもらえると、もうちょっと近づいてもらって、はい、はい、ポーズ。じゃあ、ありがとうございます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。はい、じゃあ行きますか。ありがとうございました。ごきげんよう。バイバイ。はい、オムライスとっても美味しかったし、弥生ちゃんに会えてね、すごく良かったです。この動画、よかったら皆さん、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。かおるでした。